ちょっと読ませていただきます。皆さんお聞きください。内閣総理大臣岸田文雄様、私の話を聞いてください。私の夫は3年半前に自宅で首をつり亡くなりました。亡くなる1年前、公文書の改ざんをした時から体調を崩し、体も心も崩れ、最後は自ら命を絶ってしまいました。夫の死は公務労災が認められたので、職場に原因があることは間違いありません。財務省の調査は行われましたが、夫が改ざんを苦に亡くなったことは書かれていません。なぜ書かれていないのですか。赤木ファイルの中で夫は改ざんや書き換えをやるべきではないと本省に訴えています。それにどのような返事があったのかまだ分かっておりません。夫が正しいことを、それに対して財務省がどのように対応したのか調査してください。そして新たな調査報告書には夫が亡くなったいきさつをきちんと書いてください。正しいことが正しいと言えない社会はおかしいと思います。岸田総理大臣なら分かってくださると思います。第三者により再調査で真相を明らかにしてください。赤木雅子、総理はこのお手紙どのように受け止められたんでしょう。赤木さんの死も、赤木さんが改ざんに異議を唱えたことも、そしてどんなプロセスだったのか、一切財務省の報告にはありません。これで正当な報告書と言えるんでしょうか。皆さんいかがですか。